日中平和友好条約締結45周年の今年、東京の池袋で記念コンサートが行われました。中国人と日本人の歌手5人が一堂に集まり、それぞれの代表作を歌い、日中友好へのエールを送りました。上海出身のシャメイさん、新曲東京に傷ついてです。20年前にデビューした自分や日本に来る中国人留学生などにこの曲を送りたいと話します。日本と中国は字も同じだし、文化も近いし、日中友好のこういうなると、やっぱり両国民の経済とか発展にもプラスことになりますよね。やっぱり両国民の気持ちなんですよ。歌で日中の架け橋になろうと思うのは荒木由美子さんも同じです。ドラマ燃えろアタックの小鹿純の役で、中国でも有名な女優です。中国の大ヒット曲心の歌のシャメイさんとのデュエットでは、中国語で一節歌いたいと提案しました。心の歌を中国語でタンニュララって言うんですよね。合ってる？合ってる。それを書いてきました。はい、一緒に歌います。コンサートのクライマックスは四季の歌の大合唱。日中文化交流を切り開く名曲と言われています。作詞作曲を担当した荒木豊久さんがこの舞台の中央に立っています。今年御年80歳ですが、意気揚々と熱唱しています。日本史はすごく長いでしょ。ところが四季の歌って例えば感心できるよね。春愛する日とね、簡単じゃない。あとメロディーが優しいし、8小節しかないしということでだと思いますよ。ぜひ上海でも記念コンサートを開催し、歌の力で日中両国の相互理解をより一層深めようと、みんな決意を新たにしました。我要去上海。我要去上海。我要去上海。上空把弄定。上空把弄定。上空把弄定。